それでよろしくお願いします。よろしくお願いします。ニューハート渡辺国際病院の渡辺です。お疲れでございます。さて今日はですね、大塚先生がこの2020年の春からこっちのニューハート渡辺国際病院にいらっしゃって、で、今まで先生がねされていたその内視鏡を用いた、はい、不整脈の外科治療ということで、ええ詳しくその辺をお聞きしようというふうに思ったわけですけども、分かりました。そもそも先生がその内視鏡で手術には慣れてらっしゃったの、それとも内視鏡がこう非常にこう研究内容として自分のテーマだったのかとか、どういうところでその内視鏡に入っていくんでしょうか。まず両方ですね、慣れてたっていうのはもちろんありますけども、僕の一応ライフワークっていうふうに考えていいと思うんですけども、まあ、今心臓血管外科として標榜している視点も今持っているわけですけども、僕のその興味の対象って、興味っていうと語弊がありますけども、何をずっとテーマにしていたかっていうと、内視鏡手術、いわゆるミニアムインベージブのテクニックと自分のテクニックですよね、それと新しいテクノロジーが合体すると何ができるかっていうことをずっと突き詰めてやってきたわけですね。僕のキャリアをずっと見てみると、まあ意外といろんなことやってるんですけども、まあ心臓外科にとらわれずとも言えるんですが、それの中で一本筋が通ってるなと自分では思ってるのは、やはり内視鏡のテクニック、自分のテクニックと次々に出てくる新しいテクノロジーをコンバインさせて新しいことをやってる。で今はそれのターゲットが、まあ心房細動であるというふうな感じですかね。そういうふうに捉えていただくといいかなと思います。心臓手術は内視鏡手術というね、テクニックがほとんどなかったし、はい、誰もやってる人もほぼほとんどいなかった。そうですね、時代が多かった、なかったですよね。で、消化器はそうだし呼吸器も内視鏡手術に変わっていって、うん、本当に心臓だけはやはりそのがんがないのでね、うん、取って終わりという手術は形成であるとか、あるいは縫合であるとか、そういう作業が多かったから、うん、内視鏡手術やってる人もいなかったし、当然研究してる人もいなかった、うん、そうですね。そういう中で、先生のご興味がそういう内視鏡とかその、ロボットも含めてね、低侵襲にあったということは非常に僕も自分でもそうだったので、そうですね、分かります。そうです、はいはいはい、まさにそうですね。で、バイパス先生やられた時期もありましたですね、はいはい、それから、便の時代も多分あったと思うんですけども、はい、その不整脈やってる先生はほとんど今いないし、うん、そうですね、先生の独断上なわけですけども、今度はじゃあ逆に先生が不整脈の方に入っていったきっかけは何なんですか。そうですね、やっぱりもう何を置いてもウルフ、私の師匠であるウルフさんの影響力が大きくて、で、この手術始め、ウルフ大塚法を始めたのは2008年の 10月なんですけども、で、ウルフさん、ウルフ、ドクターウルフが、彼が本当にオリジナル、うんうん、作ったわけですけども、始め臨床として始めたのが2003年からですね、うんうん、だからその間5年のラグがあるんですけども、僕もそのアメリカにその当時行く機会も多かったし、彼も来たりして、その手術の内容っていうか成績も少しずつ僕の知識の中に蓄われていたとかあって、でウルさんと僕ものすごい親しいのでですね、来るたびに早くやれよっていう感じでプッシュをされてたんです。ただ僕実は不整脈そんなに興味がなかったんですよ。今もそれほどその不整脈そのように興味があるかっていうとそうではない、うん、もちろん勉強はしてるし論文も毎日読んでますけども、そういうそのじゃあ不整脈元から大好きで、その最初からライフワークにしたいかっていうとそうではないわけですね。ですからウルさんがそういうふうにいろんな彼もテクオタクですからね、すごい新しいことをこう取り入れていって、いろんなこう成績も向上していろんなことができるようになったっていうのを見せつけられるとですね、僕もさっき言ったように自分のライフワークとしてピタッとこうハマるところがあったわけですね。で最初は本当に手探りでしたけども、誰もやってないですもんね。非弁膜症性心房細動の間欠的治療っていうのはほとんどっていうかもう 100% シェアがカテーテル治療になりますから、そこに要するに入っていかなきゃいけないわけですから、かなり不安もあったし大丈夫かなっていうところはあったんですが、ウルスさんが圧倒的なその成績を見せて、できるよって言われたんですよね。
都市ならできるよ、僕都市って言われてるんですけど、できるよって言われて、まあじゃあやるかな、まあできそうだなと思ったし、あのそれが最初のきっかけですね。まあもっといろいろなんで始めたか、どうやって始めたかっていうのは、まあたくさんあの話があるんですけども、まあ本当に大きなきっかけとしては、まあウルフさんの影響力という意味で大きいですね。はい、